スセンターの山内です。これから留学プログラムの説明会を始めていくことになりますが、説明内容によって該当を学部が異なっていたりしますので、自分が行きたいプログラムの時期、実習している学部、そして期間など必要事項を必ず確認してください。それではまず最初にポール先生から聞いていただきましょう。よろしくお願いします。Good afternoon. Good afternoon. Okay. So, 教育学部の学生 how many? Okay. All right. あとはどこの学生？人社？ Okay. 工学部？農学部？ Okay. Wonderful. 今日は I will use English and maybe Japanese. Okay. Translanguaging. And I will talk aboutsome Yugaku program. Okay? So, first, at the Faculty of Education, we have Tanki Hakengata and Choki Hakengata. Okay? Tanki Hakengata ga Puen program. Puen program is English and math and Japanese Kyoiku Jishu. Okay?We also have Nihongo Kyoiku Jishu at Sanyang University. Okay? The Tantosha is Takeda Sensei. And then we have Choki Hakengata. And first is at North Central College, which is in the USA. We also have Choki Hakengata to Sanyang University and Panya Piwat Institute of Management in Thailand. And then Jinsha to Isuni.We have programs that goes to China and Taiwan. Okay? So, first, I am going to talk about the Puen program. All right? So, Puen program, we have English and Japanese jishu at a Chuto Gakko.In Bangkok. So, Chuto Gakko is Chu Ichi To, Chu Kosan. And then, and この学校は普通の公立学校です。でもどっちかといえば進学校。And then we have 数学教育実習, which is at a private school in Bangkok. And it is at an international school. So the students speak English very well. Okay, and so this is teaching math. We have Jasso Shogakukin. 昨年は10名分があったんですが、今年度は7名だけ。でも、大学内の支援金もあるので、大学の補助もある。でも8万円にならない。いくらぐらいですか？欲しいですか？大学の4万円。4万円。でもあります。OK。So、今年の、Puen program will be from January 3rd.To January 14th. And in the Nihongo to 英語の授業では we teach about global issues. Okay? Or, so for example, we taught about like the Gomi Monda and stuff like that. Or we teach about Japanese culture. Okay? So the Japanese and English classesare basically 何かの内容について英語か日本語で教えます。Okay? So it's content and language integrated learning. And then for the, for the, 数学教育実習、日本の、数学の教え方をタイでやります。日本の、中学の数学の内容をタイでやります。Okay? Now,
事前研修として、2つの授業を履修することになっています。All right? The first class is 英語 internship program. And in 英語 internship program, タイの教育について勉強する。タイの文化について勉強すると、まあ、そういう研修の準備もします。In 英語 internship program A. And I am the 担当者 of 英語 internship program A.As well as 数学科の中村先生にも協力していただいています。数学科の授業は、まあ、その数学の専門的な指導も受けます。英語 internship program A。And then 皆さんにもう一つの授業、英語科教育法特別講義 A も履修します。In this class, you will study content and language integrated learning.Okay, so 内容と言語を統合した外国語の教育法 basically is what you study here. Okay, and we have a 外部の講師 who comes and teaches this class. Okay, so these are some of the Puen program topics. So.Last year and the year before, we did classes about Chinese characters, kanji. We did classes about wa okashi, desserts. We did classes about how to give gifts and how to give gifts in Japan compared to how to give gifts in Thailand. We did a class about shinsai, okay, natural disasters, tokuni ano Iwate no shinsai. All right?We did a class on onomatopoeia, kitaiko. Alright? We did a class on origami, sports wa Japanese sports. Universal design, we did a class on, and washoku culture. So these are the classes that we have done past couple years. And kore wa, 去年の program の様子。This is arriving at the airport. 授業の様子。This is the whole 生徒の発表。観光、バンコクの観光。And これはアユタヤの観光。Sobetsukai. This is Sugaku. Okay, so this is the program no yosu. And...Here is, これ今までの授業の内容 for 数学 okay? So, 数学 started in 2017. So, 2017年からこのような授業をやってきました。And, これはちょっと授業の様子見せたいけど、インターネットの接続はちょっと悪い。できるかな?So we'll say with 数学、いつも、大体中学校の1年生と2年生の授業を教えています。
So you see, sometimes in the math classes, the Thai teachers help a little bit, provide some support. Okay, so next is this year's Puen program schedule. So for Thai に行きたいと思っている学生にもう一度説明会をやりたいと思っています。そして詳しい話をします。その予算とか。All right? もしこの説明会に都合がつかないなら、Please, 私に連絡してください。私のメールアドレスが、このプリントに載っています。Okay? でも、7月5日は応募の締め切り、16日は結果数値。All right? And できるだけ早く、飛行機の機具を予約したいと思っています。All right? Basically, this period is a very busy period.And so the plane tickets are more expensive during this period. So I want to make the reservations 9月末. Okay? Okay. So, これは Thailand. And, okay, first of all, ここには載っていないけど、応募する資格として、英語、外国語を教える英語か日本語の生徒に、の生徒じゃなくて学生に I want you to take 英語か教育法の授業を履修することが一つの条件だから、大体タイに行く学生3年生が多いでも2年生も可能です英語か教育法1と英語か教育法2を履修しているから All right?And 4年生。まあ4年生いつもちょっと少ない。卒業論文があるから。Alright? And for 数学、数学 students should have taken the 数学教育法。1か2。Okay? Now, 昨年初めて人社の学生がこのプログラムに参加しました。Because the Jinsha students had taken 英語科教育法。だから英語科教育法を履修していれば、他の学部でもちょっと配慮します。Okay? Alright. So, next, I want to talk about we have one more, which is our...Iwate Global 教育人材育成プログラム And 今年は7名を募集しています Alright 派遣先はアメリカ North Central College China Taiwan And Thailand Okay、Basically 国によって奨学金が異なりますAll right. So basically, 対象となる学生。教育学部 is America, Thai, China, and Taiwan. Okay? And then 人社学部 would be Thai, China, and Taiwan. And then this would be Thai, China, and Taiwan. However, 教育学部でもしアメリカを希望していない教育学部の学生がいれば他の学部を配慮します。今のところは教育学部の学生が希望していない。私は把握している限り。So, このプログラムの特徴は、学生が e-portfolio に記入すること。And basically,the reason why this is called 教育人材育成 program is before students go abroad,
First of all, they need to research about a educational issue or a regional issue that they are interested in. And then, when they are abroad, they investigate their regional or educational issue. Okay? And then afterwards, at the very ending, they write about what they learned about their educational or regional issue. Okay? Moshi iseki ni chou yaritai nara, this could be the same as your sotsugyo ronbun theme. Okay? And here is I'm going to show you the e-portfolio that students write. And やっぱりこのプログラムを考えている人に学生が今まで書いてきたことを読んでもらいたい。読むためにサイト の自分のユーザー登録をする必要があります。でも簡単にはできる。So let me just show you このリンクにクリックすればか、この QR コードにクリックすればいけるけど、This is the website, okay? And まあ、ログアウトしていれば、ここに register のリンクがあります。Okay? But we can see that if we go, this is the North Central College e-portfolio, okay? So, Miura Haruka went to NCC, 昨年の8月。And she wrote about the strengths and weaknesses of foreign language education in Japan from her perspective. Okay? And then, 毎月日常生活とその教育課題について分かったことをここに記入します。Okay? And 今は、last month at North Central College, 先月戻りました。そして近い将来、この課題について何を覚えたかをまとめて最後の投稿を書きます。All right? And then we also have, for example, this student, okay? She's Jinsha Gakubu, okay? And she has been writing about Iwate to Taiwan no Kanshu Ho. Sukkoku semonteki. Thank you ni natteimasu. For me, when I read it. Okay? Maybe, Tsushima-san ni mo benkyou ni natteiru to omimasu. Okay? Okay, so this is, yes, the program gaio. Okay, so actually, NCC, North Central College ni iku kyoumi ga areba, NCC wa zenki to kouki ga arimasu.前期は学年が、9月から始まります。9月。もうそれに間に合わない。けど、今年度、NCC に行きたいなら、NCC の後期1月から間に合います。Alright? And basically, NCC に行きたい学生がいれば、please 私に連絡してください。Okay?私分かっている限り今は1名興味があります。2名まではいけます。All right? So, 今月中に confirm requirements. Okay, confirm requirements が、like, 例えば TOEFL. You need to get 520 in TOEFL. 520を取っていなければ、またチャレンジする時間がある。けど、confirm requirements.Okay, and then by July 15th, もし応募したいなら Google Forms にちょっと記入してもらいたい。All right? Okay. So, とにかく if people want to apply, please contact me. Okay? And basically, 10月1日まで私は候補者を報告します。11月1日までに、候補者が応募します。でも私は候補者を推薦すれば、基本的には応募は合格、大丈夫。まあ、頑張らないとダメだけど、大丈夫。一番大変なのは、TOEFL score。Okay? You need a TOEFL score of 520. Okay? That's... Okay.
And then, 中国台湾の日程ですが、中国と台湾の担当者は杉田先生。これからです。あ、hello, 杉田先生。Okay. So, まあ、日程について杉田先生が発表します。Okay. And, でも、今年、台湾と、中国に行く学生には、打ち合わせがあります。7月5日。はい、とりあえず、時間になりましたので、まあ、here is, here are the slides. You can download the slides, okay? I will have one more 説明会 for the PUEN program, okay? And then, Tsukita-sensei will explain Taiwan and China. If you are interested in going to NCC or Thailand,Please contact me, okay? And my Renraku Saki is on the slides. You can also download the slides here or access them here. That's it. の窓口をしております。先ほど田口先生からも奨学金とかですね、あるいは、プログラムについての説明があったと思います。一部重複することもありますし、そちらを思い出して聞いてもらえればと思います。まずですね、私自身人社学部の教員でありまして、人社学部対象の話と先ほどもありましたけれども、それ以外の学部でちょっと違ったりするところはありますけれども、そこについてもちょっと気をつけて説明をしたいと思います。まあ、交換留学制度、留学についてはですね、交換留学制度、いわゆる長期留学というものと、課題解決型国際研修、内部ではというかですね、短期研修といったりしていますけれども、このまあ2本立てで、ちょっとこちらでは紹介をいたしますということですね。で、交換留学に関しては、中国語圏に関しては、まあ、1年間あるいは半年間ということで、まあ中国の前期にあたる学期が9月から始まりますので、そこからまあ半期、そして2期で1年間かと、まあ、そういう話になります。まあ、実際は夏休みとか冬休みを、春休みを挟みますので、1年弱にあたるわけですね。で、まあ実際それで、ここに挙げておきましたのは9月から7月、3月から2月と言いましたけれども、こちらでいうところの後期から、あるいはこちらでいうところの前期よりもちょっと早いんですけども、3月から、まあ、どちらからでもまあ2学期ですね、行って1年間とすることができますし、あるいはそのうちの半期ずつ留学に行くこともできますということですね。ここら辺は割合と自分のまあペースというかですね、見通しに合わせて参加することができます。そして課題解決型国際研修、短期研修に関してはですね、これまでちょっと前までコロナのために、実施できませんでしたけれども、昨年度、つまり今年ですね、今年の3月です、これ今年の3月ですけれども、何年かぶりかにですね、台湾の高雄山大学で行いました。そちらは2週間の、研修です。ではちょっと詳しく、日程について説明していきたいと思います。交換留学、まあ、9月初について1年間の想定でいうとこんな流れですということで、中国語圏に関しては、このあと改めて行き先について、説明しますけれども、学校ごとにですね、相手先の学校から、募集がかかるんですね。岩手大学で応募したい人いませんかみたいなのがですね、それが学校によって違います。行く先の学校によって違いますので、その後でまた詳しく言いますけど、やっぱり情報をしっかり自分からこうチェックしようとするっていう、この姿勢を大切にしてくださいということですね。そうでないと、あれいつの間にかもう募集時期終わってたよみたいなことが起こりかねないということなんですね。で、実際には例えばまあ皆さんですね、まあ中国に限らず台湾に限らず留学そのものに興味がある人が多いと思いますけれども、普段からですね、その思いをですね、隠さずにですね、これ重要ですね。まあ、このイベントもそう、イベントというか説明会もそうですけど、それ以外のですね、
まあ、中国語に関するイベントなどもやってますので、そういうところで、まあ、ちょっと参加してみてですね、実はこうなんですみたいな、まあ、世間話といったらなんですけども、個別にちょっとそういう思いをですね、出しておくと、あの周りの人とかあるいは国際化の方々がですね、あ、そしたらこういう話あるよとかですね、別にあの親しくならないと教えてくれないってわけじゃないんですけども、あの親しくしてるとより情報が入ってくる。やっぱどうしてもですね、あの個別対応というかそういうことにもなりますので、そこはもう本当に一歩踏み出すというのはこれはあの大切なことかなというふうに思いますということですね。ですからここでちょっと書き方がこんな書き方になってます。4月以前随時ということで、まあ、今の時点でもいいんですけども、例えば今1年生の人は、まあ、2年生上がった頃とか、まあ、3年生、まあ、早い方がいいような気もしますけれども、そういう思いをちらちらっと言っておくと、ああこういう話あるよ、ああいう話あるよとか、あるいはあの掲示板とかですね、目につくと思いますということ で実際これ9月に出発なんですけれども、このケースの場合はですね、もうその場合はやはり4月とか5月ぐらいに説明会、基本的には中国語圏は人数が少ないので、個別相談という形になります。ですから、個別に、まあ、私でもいいですし、あるいは国際化のスタッフの方々でもいいと思いますので、そういう気持ちがあるんだということを伝えておくといいと思います。そうすると、じゃあいついつ説明会しましょうとかしますし、それを受けて、具体的に4月下旬、まあ、これ大体目安です、4月下旬5月下旬ぐらいに、まあ、申し込みで、学内選抜ってあるんですけども、まあ、これは交換留学という制度上、交換留学ってつまり協定校から何人来て何人送るみたいな、そういう協定があるんですね。大体1校3人とか、まあ、それぐらいが多いと思いますけれども、まあ、それでそれが上回る場合ですね、3人の枠だけど5人来たりとかなったら、そのうちの3人が行くんだということになると思いますけれども、少なくとも中国語圏に関してはこれまで、そこまでは倍率は高くなかったというですね、大体その枠内に、大体というか、私が、これに関わるようになって、何年か経ちますけれども、その中では、枠内に収まっていますので、過度に心配する必要はないですということですね。で、その手続きを経て、まあ、留学先がまあ内定して、書手続き、まあ、これは書類ですよね、はこれは国際化を通じて行うことになって、で実際9月ぐらいに、大体9月の頭とか8月末ぐらいが多いでしょうか、それぐらいに出発してということですね。で、大体今頃からちょっと後ぐらい、6月中下旬ぐらいにも、中国の場合、学期が終わりますので、まあ、そこでそのまますぐ帰ってきてもいいですし、その居留証というかですね、ビザの都合でもうちょっと余裕があれば、まあ、せっかくだから残る人も、その期限内にというかですね、いますということですね。で、帰ってきてから、まあ、単位振り替えの日程の手続きですね、これは各部まあ、教員とそれぞれこの授業はこれに変えるとかということになりますので、この単位振り替えというのはですね、もちろんあのその相手先の学校で取ってきた授業について、でこちらの大学で、まあ、この授業に相当しますみたいなことを、まあ、割と細かくチェックしますので、できればですね、事前に授業を登録するときに、その見込みですね、この授業はこれで振り替えるつもりだみたいなのを教員、その授業、振り返り先の授業ですね、の教員と協議しておくと、手続きがスムーズに進みますよということを言っておきます。はい、まあ、これは本当に大雑把な流れでですね、これ通りにいかないことも実際あったりもしますけれども、まあ、でもそれはですね、一歩一歩進めていくことが大切だということですね。でこれはまあ中国でも台湾でも流れは一緒です。で、次のページ、まあ、ここでモデルケースとしましたけども、これはあくまでもまあこんな感じで、それは考えればこういうふうになりますよねということにはなりますけれども、まあ、実際は、2年次後期から3年次前期にかけてみたいな、まあ、就職活動などもありますのでということで、場合によってはまあ逆に、4年で卒業しなくて大丈夫だという環境の人は、もう5年かけて卒業するつもりで4年次に留学行く人もいますので、まあ、それはもちろん、自身の状況と相談ということですけども、現実的な話としては、まあ、実際今2年次前期で留学行ってる学生さんもいらっしゃいますけども、その人は本当に多分入学する前からもう留学行きたいぐらいの気持ちがあった人だったと思いますね。今中国に行ってますけども、まあ、そうでなくて、多くの場合はまだ2年次後期から、
の期間が多いんじゃないかな、これじゃなきゃダメだってわけじゃなくてということですね。あくまでもこんな感じで、捉えて、それで先ほどのちょっと行ったり来たりしたすいませんけども、9月発だとこれで、3月発だとこれが半分ずれるぐらいのつもりですよね。ですから3月発だったら、まあ、11月とかですね、それぐらい、まあ、後期始まったぐらいでしょうかね。10月とかにはもう、もうちゃんとしっかり話を進めて3月に備えると、まあ、そんな具合になりますということですね。はい、で留学先の、大学についてということで、ここでは、人社学部の場合ということで、先ほどの、ホール先生の、説明にもあった学校がなまっています。ですからこれ教育学部もこれも同じ行き先だと思います。あるいは、理工学部、農学部に関しては、それぞれ学部で別の学校と協定を結んだりしてますので、ちょっと、私自身が把握しきれてませんので、その学部の先生、あるいは、まあ、国際科の担当の方に問い合わせていただければなと思いますということですね。でこれはあの選び方は人それぞれとありますけれども、あのこれはあの私がやっぱりですね、どう選ぶかなって学生希望する学生さんにこう聞かれるんですね。どこ行くのがいいんでしょうかねって言ったら、そうすると私はやっぱりこの下のですね、食べ物とか気候とか環境で選んだらっていうんですね。まあ、中国はあのいわゆる方言が多くて、中国語はですね、地域差が大きいと言いますけれども、もちろん、交換留学としてそこで中国語を学ぶ、あるいは学問を収めるという点であれば、そのような方言の差というのは、まあ気にすることはないというか、もちろんそれぞれが標準的な言葉で、勉強しますので、どこに行ったからそこの訛りの中国語はということは、それは心配する必要がないんだということなんですね。で、ここでいう食べ物とか気候とかいうのは、やっぱ中国広いですから、結構行き先によって、環境が違うんだと、まあ、環境というのは本当に自然環境というかですね、そういうような環境の一環っていうわけです。まあ、ですから例えば簡単に言うと、西北大学が最初に言ってますけど、これ小学大学にしてますかね、ここは西安、昔の長安ですけど、ここにあります。ちょっと内陸なので、ちょっと乾燥気味なところであって、しかも、辛い食べ物、唐辛子ですね、四川省の隣にあるんですね。辛い食べ物が多いので、辛いのが苦手な人にはちょっと勧められないというのが正直なところであるんですね。もちろん辛くない食べ物もありますけどね。逆に辛いものが好きなのは西安がいいですし、あるいは歴史的な、何しろ1000年以上の昔からある感じですから、歴史的な遺跡がすごいたくさんあるんですから、あの中国史に興味がある人とかも結構好きですかなとかですね。で、極福西安大学、こちらはですね、極福というのは孔子様のふるさとであって、まあ、他の都市と比べると、ちょっとですね、なんていうんですかね、人口も少なめであって、まあ、ちょっと昔の中国っぽいイメージが残ってたりするようなところなんですね。ですから、まあ、キラキラ、いわゆるキラキラ中国だけでないところを見てみたいとかですね、そういうところだったら極福が良さそうですし、とか、寧波大学、寧波大学だったら、こちら上海の近くですので、まあ、気候も暖かいんですけど逆に暑かったりするとか、あるいは食べ物の味付けもですね、割とまろやかなのでっていうところが、あるいは台湾は台湾で、こちらはもう北海岸線の南側ですので、かなりこう冬がないようなところですから、まあ、こちらでいう冬の時期は過ごしやすいんですけど、逆に夏は過ごしにくいというか暑いと、まあ、そんなようなところが、まあ、ですから、まあ、そういうのとかいうところで、考えていることになりますということですね。はい、まあ、それぞれ本当にいいところが、あるんだということで、これもですか、個別相談とありましたけど、もちろん私だけの意見ではなくて、これまで、それぞれの、大学に留学した人、先輩などですね、まあ、全部いるわけじゃないですけれども、そういう話とかを、聞いてみるのもいいんじゃないかなと思いますということです。そして、次は、いわゆる短期研修と呼ばれる課題解決型国際研修についてお説明いたします。こちらはですね、もともとは人文社会科学部の学部共通科目であって、ですけれども、まあ、他学部の学生が参加できないかというとそうではなくて、今年3月、昨年度に開催した、プログラムには、農学部と教育学部から、少ないんですけど1名ずつぐらいは、参加してくれていました。
ね、それぞれですね、どういうことかというと、課題解決っていうのは、自分で、課題、調べたいことを設定して、まあ、それについて現地に行って、まあ、事前研修と事後研修があるんですけども、それについて調べると。こういうことに興味があるから、事前に日本で調べたと。で、行ってみて実際調査してみて。まあ、調査の仕方はいろいろあるんですけども、で、それについて報告するということで、我々とそういう意味では、うん、あのテーマの設定自体はですね、この後紹介しますけども、自由に、自由というか、まあ、そのこの場合は台湾で行ったので、台湾の何々についてという感じで行っていました。で、これが3月行ってますので、例年ですね、11月頃に、説明会が始まったりして、その後、まあ、12月ぐらいになりましたでしょうか、申し込みがあってと、まあ、それぐらいのスケジュールで、今年度もですね、同様に計画してますので、このぐらいに始められればと思っています。で、人社の学部共通科目ということで、その課題解決型国際研修という、まあ、単位が2単位で付与されます。でもちょっとこれですね、あの学部のいろんな方が関わるので、単位認定が年度を越してしまいますので、ちょっと今年3月の人まだ確定してなくて申し訳ないんですけれども、まあ、今月中ぐらいには、目処がつくぐらいのことであります。で、ちょっと4年生となるとですね、単位認定がまあ現実的には間に合わないんですけれども、まあ、4年生であれば卒業決まっているということであれば、まあ、参加自体はできないわけではありませんということですね。で、これ今年、昨年度の実績ですけれども、15日間ですね、今年は3月6日から3月20日まで行ってきましたと。で、費用がまあこれ航空運賃と、向こうの授業料とか、まあ、あの宿泊費とかいろいろ含んで、まあ、25万ぐらいだったと思います実際ですね。で、各種補助金あるということで、例えばこれはあの、先ほどの、ホール先生の、プログラムの対象ではないんですけども、別の補助金としてあの学校のですね、インハトーブ基金の対象でもありますし、人社学部の学生さんであれば、人社学部から講演会から4万円なんですね、両方取ることをもらうことができます、そういうような、状況でありますということですね。で、プログラムの内容としては、基本的には、まあ、平日の午前中は中国語の授業、午後は文化講習、あるいは午後にあの自分の、研究テーマについての調査などがあります。そして休日は、ここにあるように、まあ、テーマに関する、情報収集、あるいは調査、あるいは、日によっては全体的に参加者全体で、ちょっとバスから来たりして、交番に出ていきますということですね。で、これは行き先はですね、単年度ごと、実は高尾に行ったのは、昨年度が初めてです。その前は中国の学校、協定校に順繰りに回ったんですけど、ちょっと今、中国大陸の方が行きづらい、あのビザの関係とか。ぐらいので、今年度に関してはまだ正式には決まってないですけども、このまま行くとまた今年も台湾かな、今年度も台湾かなというような、予定であります。でもちょっと変更するかもしれません。そして、まあ、テーマについては、今年の3月のですね、テーマについては、まあ、こうやって、まあ、台湾と日本の南下とかですね、街中の様子で、まあ、調べてきたりあるがあの他校支援大学の学生さんに協力で調査をしたりということで、事前研修なので、全体でこうこういうのがいいかいのがいいということで、決めていっていますということです。で、ちょっと時間も迫ってきますね。で、参加に関してということで全般的なことを言っておきますと、全般中国語圏について全般的なことを言っておきますと、交換留学課題解決が国際研修いずれも、まあ、中国語奇襲未習に限らず参加することができますということですね。留学に関して、交換留学に関しては中国ではそのいわゆる非ネイティブに対する中国語教育っていうのが体系的に整えられてまして、クラスがたくさん設置されてますので、自分に合った受験クラスを選ぶことができて、さらにはですね、まあ、場合によってはその中国語をつかない間は英語で授業を行ったりしますので、結構英語の鍛錬もできると、まあ、台湾に関してですね、中国に関してですね、そういうことがあります。で、あとは、まあ、ほとんどの大学に日本語学科あるいは日本語を学ぶ学生さんがいますので、そういう方たちと、まあ、日本語で、ね、交流もできますとですね。で、奨学金については先ほどのホール先生のお話もありますけれども、今年度に関しては
その他のプログラムとの兼ね合いもありますけれども、一定の枠内で、受けることができる、その特に交換留学ですね、ありますし、短期の課題解決であれば、まあ、あの波動あるいは人社学部の人社学部生向けですけども、そちらですね、そちらを受けることがありますが、まあ、年によって違ったりしますので、その時に、時のものをしっかり情報をつかんでくださいということですね。で、あとは中国語圏についてはですね、結構いろいろあのこまごまっとしたあの研修とかが行われてるんですね。これはあの岩手大学そのものが主催するものではないんですけれども、例えば協定校による短期研修プログラム、今年度はですね、ちょうどもう受付終わってしまったということであって、あのですからこういうのも本当にもうちょっと早めにあの知らせれば皆さんにお伝えすればよかったんですけども、来年度はあるかどうか分かんないんですけども、一応ここ2年続いていますというようなこととか、で2つ目のポッチのですね、日本東北3県大学生中国公務員団、こちらはですね、本当にまああちこち回るっていう、ものでありますけども、これは今ちょうど募集していて、国際課のホームページに詳しい話が載っていますので、最初の話と関係しますけれども、やはりこの、国際交流のページとか、そこの国際課の壁のところの掲示板とかですね、こういうところを、まあ、中国に限らず国際交流国際関係のネタすごいたくさん、掲示されてますので、それは本当にこまめにチェックするのが重要じゃないかなということは言っておきます。はい、まあ、これは今回、まあ、ちょうど今の話をここでまとめまして、まあ、年度により下にあるように、実施されるプログラムや内容は変わりますので、その辺もご了承くださいということですね。はい、では、時間もそろそろ迫ってきましたので、ね、最後に、私ですね、中国語圏担当のスキッパと申します。改めてよろしくお願いします。先ほども、ホール先生もあのまず連絡してくださいというようなことをおっしゃってたと思いますけれども、こちらももちろん同じでありましてですね、あの興味がある、別にもちろん話聞いたら行かなきゃいけないというわけではもちろんありませんので、どういう状況かなとか、いつ頃行くのがいいかなとかですね、そういうことに関しては遠慮なく問い合わせるようにしてください。でプリントにも、同じ情報が記載されているので、よろしくお願いいたします。はい、では、ご清聴ありがとうございました。皆さんこんにちは、国際教育センターの山内です。私は国際教育センターに所属しているので、全額対象のプログラムとなります。で、私が担当しているのはフィリピンスキッププログラムという名前です。まずフィリピンと聞いて皆さんどのような場所とかものを想像しますか？フィリピンってどんな国だと思いますか？国旗はこれですよね。国旗ちょっと見えづらいかもしれないけど、フィリピンと聞いたら皆さん何を思い浮かべますか？食べ物、フィリピンで有名な食べ物何ですか？バナナ。バナナ、私が用意したのマンゴーだったんだけどまあその南国的な果物、安く買えますね。実際に私と対馬さんが今年ですね、視察に行ってきた時に撮った写真です。あとはこういった乗り物、ちょっと名前忘れちゃったんだけど、日本では見ないですよね。交通手段として使っています。あとは、こんな綺麗な、夕焼けの写真も撮れましたし、またはキリスト教の影響もあって、これはフィリピン大学の一部の写真ですが、キャンパスがこのような状態というか、あの建物がね、こういったヨーロッパ調のところもありました。あと何としても日本人として知っておかなきゃいけない歴史もありますよね。フィリピンと日本の関係、歴史的に思い出すと何か皆さん知っていることありますか？第二次世界大戦で日本はフィリピンに侵略しています。そういった歴史もありますね。なので、まあ、そういったフィリピンの背景なんかもこの研修に行く前には学んでから行きたいと考えております。ちょっとまた戻りますが、このスキッププログラム、日本語で言うと短期課題設定型プログラムというものになります。課題設定型プログラム、さてどういうことでしょうか？
フィリピンにもいろいろな問題とか解決しなければいけない課題があります。それをどうやったら解決できるのかなっていうのをこのプログラムを通して学んでくるわけですね。例えば私がつけているこのネックレス、フィリピンの何かの課題を解決するために作られたものです。わかるかな、ちょっとビーズっぽくなってるんだけど、これ何を元に作られたと思いますか？何かの問題を解決するために作られた商品です。なんだと思う？いやいやいや、but, what is made of? Seashells. Actually, cigarette case, paper case. タバコの紙の箱から作られたネックレスです。ただそのタバコの紙の箱だけだともうゴミになっちゃいますよね。そのゴミが増えていくっていう状況もあるし、まあ、日本だとゴミの片付け方とか処理の仕方って整えられてるけれど、発展途上国だとどうでしょう、まあ、そういった問題を解決するためにゴミでもアクセサリーを作れる、商品として売れるっていうのも一つの課題の解決方法だったりしますよね。ちょっといくらだったか忘れちゃったんだけど、私も購入してきました。まあ、こういった形でフィリピンの課題、それを現地の人がどのように取り組んでいて、どんな解決方法があるのかっていうのを学ぶプログラムとなっています。でプログラム概要なのですけれど、じゃあどんな問題かというと SDGs の教育、 SDGs です。環境、そしてパートナーシップを目標にインプットして、探究して、発見して、そしてそれをプレゼンテーションするというものを一体化した体験型のプログラムになっています。でここに同年代の学生と一緒にグループで活動するとありますけれど、フィリピンの大学生と一緒に活動するということもプログラムに盛り込まれています。じゃあフィリピンと言いましたけど、どこなのかというと、フィリピンの首都はマニラですね。マニラから国内線で1時間ほど飛行機に乗ったところに移動して、いろいろ市というところです。いろいろ市というのは、教育機関、大学なども多く残っていて、文化的にも発展したところです。でマニラに比べると安全性が高いと言われています。そして、東南アジアの安全指数トップ8に入るというほどのところですので、マニラに比べても過ごしやすい環境かなと思います。まあ、その反面なんですが、まだその何て言うんでしょう、経済格差が残っていますので、こういったスラム街がまだあったりするんですね。でスラム街の横にゴミ処理場があって、ゴミ処理場っていうかゴミの保管所というのでしょうかね、まあ、そういったところがあって、まだ恵まれない子どもがうまく教育を受けられていない、教育を受けるため、受ける代わりにゴミを拾いながら生活しなくちゃいけないなんていう環境があったり残っていたりします。まあ、そういった状況ですね。でこのプログラムを通して皆さんには先ほど言った SDGs のトピックを学んでもらいたいんだけれど、大きく分けては4つのトピックです。環境、教育、平和、あれあと1個何だったっけな、環境、教育、平和、環境、教育、平和、あ、ごめんなさい、あとスライドで出てくるのもう1回説明するね。環境、教育、平和、はい、そしてでそのこの問題を解決しながら持続可能な社会を作り出していく、そして若者の役割、重要性を学んでいく、グローバル社会に必要なリーダーシップを取れる、異文化コミュニケーション力も上げながらコミュニケーションを、例えば文化背景が違った人とも取れるっていうところまで持っていきたいなと考えています。そしてやはり課題を解決するっていうのは一筋縄ではいかないですね。ただゴミが多いじゃあゴミを少なくしようと思ってもなかなかそれを経済活動に移していけなかったりするので、
新しいアクションに積極的に取り組む姿勢や態度も、要請していきたい、そんな目標があります。それでここに書いたように、考えて感じて、そして気持ちでもね、自分の心でもしっかり受け止められるということで、この3つのポイントを紹介しています。そして1日のスケジュールなんですけれど、あ、そうだ、大切なことを言ってなかった。主には英語です。英語で授業を受けたり、コミュニケーションを取ったりします。なんだけれど、午前中のここ、日本語タイムって書いてある通り、このプログラムには日本人のインターンシップ生がつきますので、日本語のサポートもついています。まず朝集合して移動して、この、教育施設に着いたら日本語タイムで、前日どんなことを学んだのか日本語で振り返る時間があります。そして午前の活動としては、今日は教育がトピックですとなったらば、その教育のトピックについてフィリピンの事情、現状などを英語で学びます。で、昼食を挟んで午後の活動に移りますが、教育がトピックだった場合は、フィリピンの小学校や中学校に移って実践活動を行います。昨年の例では、フィリピンの小学校で日本語や日本語の文化を教えようという活動でした。そうすることで 教育の質向上できますからね、多文化に向けてね。で、その活動をするために、この午前の活動で、じゃあ午後にはどんな活動を取り組もうかなと、フィリピン人の大学生とともにディスカッションして計画を立てる。で、その計画をもとに午後実施する。で、その活動の振り返り、夕食、宿泊施設に戻るという流れになっています。これが写真をもとにした説明ですね。まず午前中は砂漠ですね。なんだけれども、日本人のインターンシップ生やフィリピンの大学生とも一緒に活動し、午後には現地に思いてフィールドトリップをするという形ですね。で、これからは学習内容案ということで、ちょっとまだ確実に決まっていないプラン段階のものなどですが、現地の大学を訪問したり、授業参観、ディスカッションを行ったり、または社会問題に対してでいうと、ゴミ処理場を訪問、あとはマングローブの森の整備ワーク、また、コミュニティ生活経験ということで貧困について学んだり、あとは子どもたちに SDGs を教えるというアクティビティも考慮に入れています。なのですが、まだ計画段階なので、まだどの、活動を実際の研修に組み込めるかっていうのは今は明言できないので、また決定次第皆さんにお知らせします。またはリクリエーションとしてビーチに行くということも考えております。9月10日このような大体の日程で考えていますが、これも案なので、また確定し次第お伝えしたいと思います。ですが、ゴミ処理場というか、ゴミ問題、貧困、教育、環境について、この4つはね、プログラムで学べるように計画していきたいと考えています。そして皆さんが泊まるコンドミニアム、こんな形、外観ですね。そして内観のイメージはこちらです。一部屋に3名程度、2、3名で泊まることになります。そして昼食と夕食はセットになっていて、お弁当だったり、こんな風にみんなで食べたりという形式になっています。これが食事のイメージです。で、お伝えできることは、今あと時期が2025年3月予定ということで、3月の上旬から中旬を予定しています。で、これも決定し次第皆さんにお伝えしたいと思います。で、
すぐに私から皆さんに今日来てくれてる人に情報が届けられるように、アンケートフォームに良ければ回答してもらいたいと思います。今日説明したフィリピンスキップ研修、詳細情報欲しいという方はこの今 QR コードを読み取っていただいて、必要事項を記入してください。予定が決められた時にね、皆さんが登録したメールアドレスに詳細情報を送りますので、記入をお願いします。このアンケートフォームは6月30日日曜日まで開けておきますので、それまでに記入してもらえればなと思います。それ以外の質問、私この棟の2階210にいます、研究室。そして個人面談したい、相談したいっていう時はメールで事前に予約してくれた方が絶対に会いやすいと思いますので、連絡をお願いします。私の持ち時間って何分まででしたっけ？20分。あ、じゃああと5分あるから何か質問したい人いますか？はい。参加に必要な英語の資格とかはありますか？あ、英語の資格は全くないですけれど、ある程度練習していった方が向こうで活動しやすいと思うので、国際教育センターが提供しているイングリッシュタイムとか、あと後期からのステップアップという集中型授業ですね、なんかを取っておくといいかなと思います。またそれの相談したいっていう時にも私に聞いてくれてもいいし、イングリッシュタイムはジェイコブ先生が担当なのでジェイコブ先生に聞いてくれてもいいと思いますが、練習しておくこと、あとグローバルビレッジのイベントもいいんですね。オールイングリッシュとか、オールイングリッシュとかたくさんありますね。しておくといいかなと思います。他に何かありますか？そして料金のことなのですが、これもまだ詳細決まってないのではっきりとしたことは言えないのですが、おそらく30万円くらいなのかなと見込みですが、今お伝えできる形だと30万円ぐらいだなと思います。他に質問したい方いますか？とりあえず大丈夫でしょうかね。ではまた何か質問があれば連絡してください。私からは以上です。終わります。じゃあ皆さん、こんにちは。私は国際教育センターのピーターさんです。今日の発表は多分 80% は英語で、だから頑張ってください。Alright, so we will begin. I am starting a skip program. It will begin next year. I do not know all of the details yet, but we will know more in October. So if there is an event in an international month, I will have more information at that time.So the skip program is going to America, and actually the flag is perfect because we're in Nebraska right here. All right. So we're doing a partnership with the University of Nebraska. In America's size, it's like a middle-sized school, about 20,000 students. So it's not super big in America, but bigger than Gandai. And it's located in Lincoln, Nebraska. It's very similar. Lincoln, Nebraska.Has about the same population as Morioka, so Jinko ga Najigarai. And the weather is the same, it's also the capital city of the prefecture, so very similar, very safe, nice environment. Here's some pictures from the campus, like the library, museum, the American football stadium Dake, has 90,000 people, Kyumani, how do you?And this is the prefecture capital. It's close to the school. So some of the timeline, I forgot to mention one, but actually, hopefully, October of this year, Kotoshi no Jugastoki, three Nebraska professors will come to Gandai and will make more plans. Dakara, in November, I will know more details. But the plan right now is in Lainin, June 2025,
ネブラスカ大学生たちは、学生たちは、元大に来ます。So there'll be about 10, 15 students will come to Gandai. So if you want to go on this plan, it'd be a perfect time to make friends, right? You can meet them and talk to them. And then the same year, I and students from Gandai will go to Nebraska. So you can meet them in June, and 3 months later you can see your new friends again. So they'll be here for 2 weeks, you'll be there for about 2 weeks as well. This is part of a skip program, so there will be credits, timing, but I don't know the details how many credits. But you'll have to do classes either before we go to Nebraska or when we come back from Nebraska. So you'll get some credits for that. So like I said, Nebraska is very similar. Actually, Nebraska and Iwate are very similar. Small population, jingo ga sukunai, mini farms, nyogyo anu. So there's some very similar things between Nebraska and Iwate. And so this trip will focus a lot on SDG 4. Which one's SDG 4, Wakaru? Education. Education. So the nice thing is the students from Nebraska will come to Iwate and we will take them to Morioka schools and countryside schools and they will see education in Japan. And then when we go to Nebraska, we will go visit schools. But you don't have to worry, you don't have to be an education major. We will probably also visit farms in Nebraska and cultural things, maybe even a football game if you're lucky. The nice thing is in America, the school year starts in August, right? So at Gandai, school starts in April. In America, school starts in August. So when we're there in September, it'll be normal school year. So it'll be in campus, you see all the students. It'll be just like at school time in America. So here's some pictures of Nebraska countryside. Flat, big sky, and we have a lot of cows and corn in Nebraska. This is probably not here, it's kind of farther west. But where we would be going is the Konkanji. Very flat, man. So who can participate? Anyone, okay. You don't have to be in Kyoku Gakubu. You can be any Gakubu, okay? Like I said, there will be cultural events, and we'll go see some different things besides schools. So any faculty is okay. And the costs, we are still working on the costs right now, but these are some general ideas you have to think about. You know, right now, I think flights to America is it's a little expensive. So the cost of plane tickets, if you live in Morioka, you know, we have to travel from Morioka to Narita or Haneda, Shinkansen or bus, right? The room, nice thing about that is I'm talking with Nebraska and they said that you can stay on the international student dormitory on campus. So you can live like on campus like the other students for 2 weeks. And the nice thing about this too is when you stay in the dormitories have a Viking that you can eat as much as you want every day. So you can get fat, eating so, but like they have pizza and salad and all kinds of things on the Viking, right? I think it depends on the yen. Yen, which up the Thai hen ghetto. They were saying it's about $40, so gosenen for ipaku. So if you add that up for every night, it's still cheaper than hotel and you get food. So that's nice, you can stay on campus. Oh, another thing, I forgot to mention too, any other miscellaneous things, go shopping, toka. You know, I don't know how much money you would spend on that, so just think about that. If I go shopping, I always plan for that too. And if you're interested, this is a very short presentation, but if you're interested, please email me, or you can talk with the Kokusai Kyoku Center staff as we develop the plans. Like I said, October, Nebraska Sensei Tachi are coming. And so we will make the plans for sure about when we will go. Right now, ima no hanashi wa, Nebraska no gakusei tachi wa nihon kimasu toki, sono yote tsukurimasu. So 10 gatsu toki, achi iku no yote tsukurimasu. So, kyakko ga na kedo. We will go.
So yes, if any questions, please contact us. I only have seven minutes. Questions? どうぞ。英語のスキルはどれくらい必要ですか？何でもいい。何でもいい。I will be there, and probably somebody else will be there. So you're talking when we go, you can maybe take some English classes. You can also visit Nebraska University classroom. And we also, Nebraska University has a Kawasaki reading room, like Tosho Kamitai. There's a Kawasaki factory in Lincoln, and they donate money to university. And so it's a Japanese program. So you might be able to meet students studying Japanese too. So English, the same as the skip program to Philippines, you don't have to have a certain level. Just practice. If you're going to go, practice daily conversation. So, good question. Email. You have a question? You don't have to. Okay, thank you. Please let me know if you're interested in coming. ではそろそろ35分になりますので、続いて協定校輪廻大学のご説明をしてくださる理工学部の柴崎先生です。はい、よろしくお願いします。それでは、スウェーデンのですね、輪廻大学の留学についての説明を、したいと思います。まず今日のお無事ですけれど、輪廻大学ってどこにありますかということと、輪廻大学と岩手大学を拠点に住んでいますけれど、どこの学部が拠点を住んでいるんですか、皆さん留学できるんですかというのをちょっと説明をして、その次にスケジュールはどういうことになってますかということと、それから、留学するための必要な要件についてお話をしたいと思います。これ何回か私も輪廻大学も行きましたけれど、スウェーデンというと、イケアの国ですね。ですから、この輪廻大学の隣にもイケアの大きな工場があって、イケアからですね、いろんな木材が入ってきて、キャンパスが全部木造で作られていて、非常に印象を受けますね。日本だと地震がありますけれど、スウェーデンその地震がないので、なんと5階とか6階建ての、ビルが全部木造で作られてるんですよね。非常に面白いなというふうに思います。で、特に森林のマネージメントかに関しては先進国という自負が、あってですね、日本にも輪廻大学の先生とかスタッフの方何回か来ていただいたんですけど、日本の森林は終わってるよねみたいな話をされて、ちょっと恥ずかしい思いをしております、食べ物はですね、美味しいかどうかっていうのはちょっと微妙なところありますけれど、北の方ですから、カニとか、コウトとか、タラか、タラとかそういうのしかいなくて、ステーキっていうと大体トナカイっていう感じですね。でトナカイジャーキーを持って帰ってきたら税関で止められたということがありますので皆さんお気をつけください。はい、で輪廻大学どこにあるかということですが、スウェーデン、ここにスウェーデン王国、昔ノルウェーもスウェーデンなんですけど、ここがノルウェーだとしてスウェーデンですね、スカンジナビア半島、ストックホルム、皆さんよく知っているところですね、首都がここにあります。で、輪廻大学こちらにありまして、だいぶ南にあります。で私の先輩が上の方の、ルレオ工科大学というところで教授をやってらっしゃって、その人退職じゃないかと思うんですけど、先生はですね、上の方に行くとオーロラが見えるということで、研究とともに生活、充実した生活を送っているということを聞いております。で今ちょっといろんな問題があって、北回りの飛行機が取れるのかどうか知りませんけれど、通常輪廻大学に行くにはどうしたらいいかというと、私、いろんな方法があるんですけど、デンマークのコペンハーゲンに入って、ここから電車で行くというのが一番、直行便もあるんですね、デンマーク行きの、そこはハブ空港なんですけど、ですけれども、ヘルシンキを通っていくと、ムーミンに会えるということで、ヘルシンキを通っていくと、フィンエア、すごくいい航空会社があって、ここを経営するとすごく安く行きます。はい、悲しいようなんですよ。でスウェーデン行ってみると非常に綺麗な都ですね。川がたくさんあるということで、街もこう、ヨーロッパ風ですけれど、皆さんこれ見て分かる通り、EU というのは、ドイツを中心に成り立っているわけで、あんまり言うと怒られます。
まあ、フランスとかね、その辺が中心になってますけれど、北欧というのは EU 圏からだいぶ外れてます。で、EU は今、学生をたくさん集めたくて、いろんなところからリクルートするんですけど、ほとんどの学生さんこっち来るんですね、ドイツの方に。北欧来ないんですね。ですから、非常に強いラブコールを受けていて、岩手大からぜひたくさん学生さんを伊根大学に送ってくれと、まあ、スウェーデンとかね、ノルウェー、フィンランドの大学に送ってくださいという話をよくされます。で、皆さん興味があれば、ぜひ、興味とお金は、まあ、かなるかなという気がするようにします。で、公用語、スウェーデン語ですけど、英語ですね。英語を通じます。で、人口1000万しかいませんけれど、非常に穏やかで、素晴らしい国ですね。北欧、権威君主制、王様がいらっしゃる。治安もよろしいということですね。で、他の、留学プログラムと大きく違う、まあ、理工学部は留学のプログラムをたくさん持ってますけれど、まあ、特に違うのはどこかというと、200以上の学位プログラムと1500の単一科目をコースを提供していて、半年向こうに行かなければいけないという理由があります、ね。遊びに行くんじゃないぞと、単位互換というか、きちんと半年間、ワンセメスターきちんと勉強してねということを強く言われている。で、そういうのがちょっと強い縛りかもしれない。ただ外国で半年間きっちり勉強する、他の学生さんと一緒に同じ授業に出て英語のクラスできちんと勉強するという意味では、このプログラムは非常に素晴らしいと思います。で、学生数は今4万人いるとかいろいろ書いてあって、うちの大学よりちょっと大きいのかなという規模ですね。で、ビジネス経済とかコンピュータサイエンス、文化科学、デザイン、まあ、いろんなものをやって、科学技術とかのものやってまして、きっと皆さんに合う、講義を提供していますので、調べてみてください。で、問題なんですけれど、私ちょっと詳しい話はよく分かってないんですけれど、協定は理工学部と、農学部の間に結ばれていて、人社と教育学部は入ってないんですよね。だから行けるのかどうかっていうのはちょっと分からないので、そこは相談をして、まあ、もし人社と教育ですね、学生さんいらっしゃる場合で行きたいという場合にはぜひ相談してみてください。今のところ理工学部の学生と農学部の学生だけになっていると思われます。で、この2つの学部の学生、総合学生の受け入れが可能で、単位互換も可能で、授業料はもちろん免除ですね。こっちの授業料払っても向こうに授業料払う必要はない。で、住居の斡旋もしてくれます。だいたいスチューデントドミトリーというのがあって、そこに入ることになります。で、日本の大学とヨーロッパの大学の大きな違いというのは、スケジュールが違うんですね。スケジュールに関しては、ですね、あ、ご修学に書いてあるスケジュールは、8月下旬に出国していただいて、で、9月1日から1月20日の5ヶ月英語による専門講義を受講すると。で、もちろんその間に外国人向けの英語講義もありますので、それを受けてもらっても、イングリッシュやセカンドラングですね、があるので、それを受けてもらってももちろん構いません。全部授業料インクルードですから、特に追加で払う必要はありません。いいですね。こっちで多分英会話スクールとか行ってるかもしれませんけど、そんなことはしなくて、こういうところに行くともう生きた英語を自分で話せるようになります。で、講義は下記のサイトで検索できますので、288項目登録されていますということですね。伊根大学留学案内を大体12月頃に、理工学部と農学部から出されるんですね。で、自社の教育とかはぜひだからまた相談をしてくれると思います。で、各号に全て該当するものっていろいろ書いてあるんですけれど、これ辺どうでもよくて、どうでもよくて怒られるんですけど、重要なことはですね、出願時により本学に在籍する学部学生2年次以上って書いてあります。出願時か、出願時2年生であればいいですよね。そうですね。ってことは出願時は1年生でいいですか。大丈夫なんだ。あ、そうですね。すみません。行くときが2年生だから、出願するのは、12月に募集かけますので、すみません、間違ってますけど、1年次でも行けます。はい。で、だから実際に行くのは2年生ですね。あと大学院生ももちろん行きます。で、それから英語レベルなんですけれど、向こうから言われているのは、向こう行ったときですね、TOEIC っていくらぐらいするんですかって言ったら、TOEIC って何ですかって言われちゃって、バカにされて帰ってきたんですけど、TOEIC はアメリカ のビジネス英語であって、留学の英語じゃないよって言われてまして、ヨーロッパはですね、セファールっていうのがあって、ヨーロッパに言語共通参照枠レベル、B2 上級が必要である。
で、主な試験は IELTS という試験で、私も調べたんですけど、IELTS っていうのが、盛岡では試験やってなくて、この辺だと仙台ですね。で、6.5 以上が必要であるというふうに言われていますが、証明書を出せとは言われません。ですから、いや、私英語力ありますよって言って、留学するのは可能です。ただし、向こうの大学は、そこは自己責任ですよねっていう話になってますので、もしあなたが IELTS 6.5 以上なくて、それで、講義を受けて、先生の、授業が、英語の授業が分からなくて単位が取れなくても大学としては責任を持ちませんよというスタンスです。ですから 6.5 に達していなくてももちろん言っても構いませんし、そこで 6.5 っていうのはあくまでも目安ですから、自分で頑張れば、今先生何言ったのかよく分からないな、じゃあ友達に聞いてみようとか、TA っていう制度もありますので、そこでいろんな人に助けてもらえば単位が取れるかもしれない、そういうやり方もいいかなと思います、ちょっと後で話をします。で、TOEIC だと800、換算もできるんですけど、800点程度って書いてあるんですけど、多分900点近く取ってないとちょっと厳しいと。1人行ったんですよね、だいぶ前ですけど、コロナの前に行って、最初にその子が取ってた TOEIC の点は780ぐらいだったかな、780で、12月に募集かけて、1月に、面接、我々が面接するんですけど、じゃあ行けそうですね、じゃあ頑張ってください。で、行くのはさっき言ったように9月からですね、8月の終わりから行きますから、でそれまでに英語の勉強すると大体点数上がるんで、でそれで大丈夫です。で、彼女も850ぐらいまで上がって、どうだったって帰ってきた時に聞いたら、いや多分全然役に立ちませんでしたみたいな話をしてましたけど、そういうもんだなというふうに思います。それはそれとして、勉強することは大切ですからやってください。で、渡航費の目安ですけれど、さっきの先生もアメリカの場合も同じですけど、航空チケットを多分30万ぐらいかなと、今ヨーロッパ、私分かんないんですけど、私が行った時もちょっと安かったんですけど、今ちょっと値段が上がってるんで何とも言えませんが、金融は30万ぐらいでいけるんじゃないかなと思う。で、食費は多分20万ぐらい、料費で20万、これ半年ですから、でビザ、障害保険で20万、交通費で大体100万ぐらいかかると。100万が高いか安いかっていうのを皆さんに考えてもらってですね、半年いけるんですよ。でそこで学位は取れないけれど、留学経験ができるというのは皆さんの年でしかできないことですから、ぜひこれは前向きに考えてほしいと思います。ちなみに留学のための奨学金というのは、例えば理工学部からですね、20万は出なかったと思いますけど、10何とか万前は出ていましたが、連覇しますよって話でしたね。あとは日本学生支援機構ジャストの奨学金が40万ぐらいかなっていうのもありましたけれど、これが、保証はされないですね。であと、その1人行ったっていうか、飛び立てジャパンの岩手枠っていうのがローカル枠があって、それで200万もらえるんですよね。それで、なんか丸々ここに当てて行ってまいりました。お金かかってませんでして、そういうやり方もあります。奨学金って非常に重要なので、いろいろと探してみてください。はい、で最後のスライドね、これ最後のスライドで、ちょっと言わなければいけないことはいくつかあるんですけど、留学時期はいつがいいですかって質問きますけれど、2年生、3年生、4年生のいずれかで行ってくださいね。で、前期後期可能だが、学年歴がずれているので、おすすめは3年生の12月に応募し、別に2年生でもいいですけど、1年生でもいいですけど、12月に応募して4年生の9月から1月まで留学すると、これをすると何がいいかというと、4年生の卒業研究を理事大で実施するとですね、留年せずにそのまま進級できると。もちろん単位互換制度というのがあるので、皆さんが所属している学部学科コースの、国際担当の先生に、理事大学行きたいんです、でこういう単位が取れそうですけれど、私のコースのこの単位とどこまで交換してくれますかっていうお願いはできると思いますけれど、半年いなくなるっていうのはだいぶ負担が大きいので、ちょっと留年が見えるかなっていう気はしますね。だからそれを考えると、1人うちのコースから行ったのはこういうスケジュールで行って、4年生の9月から1月まで留学すると。でそうすると 1,2,3 年生の間にもう全部単位取っているので、卒業研究をリーネ大学でやってしまうと本当にもうそのまま卒業できますよっていう、そういうタイミングで行きました。皆さんどういうタイミングで行くかっていうのは考えた方がいい。
ヨーロッパの講義の単位、講義単位の考え方はちょっと違っていて、1講義週40時間で 1.5 単位、5週で1講義を集中して実施して7.5単位、4講義10講で 7.5×4 で30単位に取得可能で、ちょっと違うんですね。岩手大学だと月曜日から1コマ、2コマ、3コマ、4コマって全部違う授業がありますけど、そうじゃなくて、もう集中的にざっと同じ授業をやって、で5週間で一つの授業が取り終える、そういうやり方になります。はい、ここはちょっと違いますよということ。それから、英語力に関しては、まあ、ここに書いた通りですね、IELTS の 6.5 ですから、まあ、この辺の B2 枠に入って、まあ、C1 って書いてあるけど B2 枠ですね、 B2 枠に入ってますので、このぐらいの英語力を、ぜひ持って留学してくださいということです。でも私の中では英語そんなに重要じゃないというか、皆さん頑張れば英語力がいくらでも分かるので、そんなに気にしなくても大丈夫なレベル、自分が留学したいと思えば英語力がいくらでも分かります。問題はだからお金をどうするかっていうね、そういう問題と安全ですよね。ヨーロッパにちょっと留学したいんですけどって保護者の方に相談して、ダメだって言ったらダメかもしれないけど、皆さん、まあ、成人してるので、いや私成人だからできますっていうやり方もあるかもしれませんね。その辺は皆さん自分で考えていただければいいと思います。はい、ちょっと駆け足でした。以上になります。何か質問ありますか？大丈夫ですか？いいですかね？内容であれば、はい、じゃあこれで終わりたいと思います。はい、どうもありがとうございました。しますけれど、留学全般の相談も受け付けることはできますので、何かあれば気軽に教えてください。それでは終了しますね。今日はありがとうございました。